ここはサンデンにあるカフェ&ギャラリーテアです。1月5日から富士山や真庭市の風景など日本の四季の美しさを撮影した写真展が開かれています。青く広がる空と雪をまとった雄大な富士山は見る人の心を晴れやかにしてくれます。これらの写真は真庭市下方在住の宮本純一さんが全国へ赴き撮ったものです。テアに食事に来たことがきっかけで写真展を開くことになり、今回で3回目の展示です。前回は京都の舞妓さんの写真でしたが、今回は1月ということもあり、新春に縁起の良い富士山の写真を中心に14点の作品が展示されています。宮本さんはじっくり歩いて撮りたいものを見つけるそうで、こちらの勝山地域の幸次郎の桜も歩いたからこそ見つけることのできた知る人ぞ知る桜だそうです。またこちらのもみじも赤くなり始めた時を絶妙に捉えていて素晴らしいとカフェのオーナーの栗田正文さんは話していました。栗田さんは宮本さんの作品について、写真の加工が簡単にできてしまう時代にデジタル加工を全くしていない、自然のそのままの色を捉えた美しさを見てもらいたいと話していました。宮本純一写真展は1月31日水曜日までです。